right.
Kong! Round one, fight! Flash! Yeah.
Oh, you can!
Fuck.
はい、というわけで皆さんこんばんは。本日2018年の10月26日ということで、はい、四季の細道第97回ということですね。もう97カウント、残り3カウントですね。エントリーは全部済ませてくれてる形ですかね。はい、皆さんご協力ありがとうございます。セロテープさんありがとうございます。で、組み合わせもできておりますというところで、はい、今組み合わせ貼っております。少々お待ちください。はい、じゃあ配信台はあれですね、の試合はもう終わってますということで、はい、1人1試合目の組み合わせが決まっておりますね。はい、マイクは山本、私山本です。1試合目カーシムさん、フランス帰りですね。カーシムさんとウネさん、ウネ軍団暫定団長。おっと、ザンギガエル。ステージは USSR旧ソ連ですね。これはザンギとしては近づきたいが、おっとダブ様、ウネガエルの得意技、しかしバニシングからスクリュー、画面端だ。サードするリバッサーサマーで切っていく。さあ読まれないようにバニシを打たない。あーっとソニックダブルアイでしたね。読まれないようにソニックを打たないとバニッシュですね。あー、しげのんさんこんばんは。しげのんさんですね。100回になったらやめちゃうんですか。ちょっとまだ何も考えておりません。はい、2ラウンド目また厳しい攻防ですね。通った、スクリュー画面端。さあ、しかしちょっと遠かったか。これから近づくのがザンギは厳しい。うまいことソニックにダブラになり、バニシングなりを合わせていきたいところ。おっとタイミングをずらした。胸返り勝利、ついて歌舞伎くんですね。はい、 HP が歌舞伎くんの、また間違った。なるほど、じゃあ殺してください。すいません、ウネガエルさんが、おっとつながっていない。今かっこいいことをやろうとしたがつながっていなかった。できない。なるほど、練習でしたね。1,2,3 あれ1,2,3 1,2,3。あ、でも3段はきっちりですね。さあ次は間違えずにお願いしたいところ。続いて、歌舞伎さんの、歌舞伎くんさんの、ベガですね。ベガ、ベガバイソンやっぱ使う方多い気がするんですよね、両方使われる方。さあこの組み合わせ私も全然わからないが、どうなんだどうなんだろう。しかし弾がないベガが近づきにくい気はするが、後ろからあっと投げた、投げ行ったところを逆に投げられたような形。
フラット飛ぶからあれですね、サマーが先を見すぎるとバッサリ切られちゃう。まあ、この2キャラ割といい勝負って言われてるんですけど、立ち回りでやっぱ今のミドルとかが、はい、あ、長いか、あと中足がですね、そう、中足と中足が勝ち合うと大体ベガが勝つのと、 あとミドルが結構長いので、そこそこ立ち回りはいいんですけど、やっぱりソニックとサマー、 そうですね、それをどうかいくぐって当てていくか、あと1回転ばせるとやっぱりベガ側には夢があるので、うん、ガイル側も一応めくりあるんですが、まあ、ベガ様にはめくりにはちょっとかなわないかな。そうですよね、死にますからね一発を当てたいところ、なんとか近づきたいところ。実はリードしてベガがソニックをこう垂直で避けてるだけでも、あ、ガイルが特にやることないんですが、ただ先にリードされちゃうとサマーで切られてしまった、ね、そういうことですね。リードを奪って逃げる形、続いてあとウネガイルさん勝利で、続いてセロテープさん、ウネガエルさん2連勝ですね今。はい、セロテープさんも、あ、セロテープさんがバイソン、セロバイソン、さあこれも近づくのが厳しい組み合わせ、いいようにいいようにやられている。投げだ、最後は投げで、バイソンやっぱり投げが一番厳しいですからね。さあ2ラウンド目、さあセロテープ伝説なるか、投げ、おっと受け身がなかった、投げ、投げ返す、セロバイソンも投げ返す、おっと芋掘り2発からグランド、今のは意外な組み合わせ連携、さあ近づきたいところ、3ラウンド目、だいぶ体力差がついてしまった、一発当たればバイソン、しかしこらえきれなかった、ウネガエル勝利3勝目。チャボズさん、チャボズさんいますか、はい、続いてチャボさん、珍しいですね金曜日デートナー来ていただくの。さあチャボーズさんは、いやブランカ、お、久々に見たチャボーズさんのブランカ、チャボブランカ、ブランカガイルはかなりガイルが厳しい組み合わせと思われる。ちょっとやるとブランカのスライディングがうざくてブランカが有利っぽいんですけど、はい、きっちりやるとガイル有利みたいな話を多く聞きます。なるほど、はい、その頂上対決みたいになると結局ガイルの防御力に、なるほど、そうですね、結局無駄なダメージをもらわなければブランカ側もスライディング何発ガードさせても相手にダメージいかないので、そうですよ、ね、通常技なんで、そうなんです、ダメージは取れないですからね、はい、ブランカがどうしても噛みつくなりなんなりしないといけないので、今みたいな状況は強いですね。画面端を押していく、あれ一応逃げ方あるっちゃあるんですけど結構厳しい。さあいろいろやってる、立ち弱 KO を連打している、さあ溜まってた、さあめくりが入る、ウネスタイル、バーチカルがあるんですけどね。そうですね、バーチカル雷打ち以上、おっと2発確定、なんかでもめくりうまく埋めると確かどうたらこうたら、あ、勝ったのはウネガイル、そうですかね、あーで出せなくしちゃうっていうところですか。いや、バーチカル無敵、発生は早いけど無敵はないので、はいはいはい、暗い判定にちゃんと技を埋め込めば、ああなるほど、みたいなやり方があるらしい、勝てる時がある、で、ち
と自分も使わないキャラなんでわからないんですけど、なんかザンギとかだったらちゃんと潰せる打点みたいなのがあって、ああなるほど、アントビとちょっと逆の発想で少し高めに当てるんですね。ああなるほど、出たところを潰す感じ、そうですそうです、なるほど。さあ、画面はエクスパーさんですね。リュウ惜しげもなく真空を使っていく、エクスパーさんらしいですね、潔いですよね。結構エクスパーさん球の回転速かったりしてゲージ溜めていくスタイルなんで、1回使ってもラウンドの終わりにはもう1回ぐらい溜まるだろうと。そうですね、溜まってますよね、はい、使う暇がなかった。しかしサマーで切られていく、さあ画面端、あれ謎の竜巻ぐらい、謎のエクスパーパー、なんだ今のは。画面端から逃がさなかった、エクスパートリカゴですね、恐ろしい。さあ飛んでいく、さあ今度は逆画面端、ウネトリカゴがなるか。組み合わせにもよるんですが、やっぱりリュウガエルとかになると相手を壁に追い詰めたらば、おっと真空、いいタイミングでしたね、全打ヒットですね。おっと体力差がなくなってきた、これは一発圏内、お互い一発飛び蹴り、ここで飛び蹴り、勝ったのエクスパー、ウネガエル4連勝でストップ、ストップですね、はい、続いてモツさんですね。あ、クレジットお願いします、はい、はい、続いて、エクスパーさん勝利で、続いてモツさんのブランカ、モツさんのブランカね、龍拳かなり得意ですからね。さあ開幕ローリング、エクスパーリュウはしゃがみ中盤をきちっと出していたはずだが、もらっている。さあ噛んでいく、画面端電撃、ここで電撃、おっと謎昇竜が当たる。この組み合わせはリュウ側が待つと結構強いんですが、ちょっとエクスパーさんのスタイルではないので、そうですね、モツさんにもワンチャンある感じ、圧倒的リュウ有利ですからね。そうですね、しゃがみ中盤で牽制しながら波動拳を安全な距離だけ打ってるみたいな感じで、結構ブランカが困るはず、あとは上が出ればみたいな感じですね。そうですね、エクスパーさん結構下がるので、壁端に行くとブランカにも勝機がある。そうですね、これブランカ勝ちパターンに近づきますからね。しかしかなり押されている。あー、やっぱりエクスパーパーが昇竜ではないか、上が出ている、かなり潰しにくいですからね。ああいうラッキー竜巻みたいのは、さあ通れば、投げられてしまう。裏落ちから投げて勝ったのはエクスパー。エクスパー。続いてデンさんですね。さあデンさん、ベガ。なかなかエクスパーさんあれですね、徹底して地上にいない戦い方をしてましたね、ブランカ戦。やっぱ髪が怖いっていうところですよね。結構飛びますね、エクスパーさん。ノリノリですか。あ、こんばんは。こんばんは。川島です。あ、こんばんは。フランス帰りの。フランスから帰ってまいりました。無事あれですね。帰ってきていただいて。面白かったですよ、フランス。そうですよね。楽しんでたみたいで、いい写真ばっかり見させてもらいましたけど。やっぱ全くあの知らないことが多すぎて、大変でしたけど、電車とか超大変でした。ああ、なるほど、なるほど。分かりづらい。基本的な、ね、生活というところですね。
美味しいものを食べれた。1回だけレストランあのなんかコースを、あら、オフランス30ユーロだから4000円ぐらいですか。あ、結構リーズナブルですね、海外にして。おっと、タズマキは投げていく。さあ、なんとエクスパーさんの竜がレンさんの、ベガオ、ベガオを倒しましたね。勝利ですね。さあ、これハックン、ハックン、なんと、もうザンギデビュー最近なんかね、ザンギ触ってるなと思ったらついにザンギデビューですか。やってしまいましたね。さあ、黄色いザンギいいですね、大好きです。あれ俺はあの、鈴木ザンギをあの崇拝してるんで。ディスペクトですか。さあ、しかしエクスパーリュウはザンギ戦結構やってるぞ。結構波動打たないですね。シンクしかし、真空ここで打ってしまう。めぐりからバーニー真空アッパー波動2回漏れまくる。いやさあ、それでは勝てませんさあ、ハッツン 2P 側スクリューいけないのかな。最初はね、あのぐるっと回すのがね難しいですよね、 1P 側 2P 側と。あれでも逆でも同じなんですよね、結局出るんですよね。まあ同じ方向でもいいんですけど、ただ方向制御、まあ、あ、着地後の、うん、やりやすいのはちゃんと順回転ですよ。寄っている、シンクを食らって、ここはさあ、さすがにこの体力さ、さあ、エクスパリュー勝利、3連勝4連勝。続いてトッキーさんですね。トッキーさん、今のじ合いをやってるみたいですね。トッキーさん、あれですね、昔結構やられてたっていう方で。あ、実機ですか。実機です。あ、そうです。あの四季のキングでやってたと。今日初参加ですね、DJ の方です。さあ DJ、 さあ竜 DJ、 いい戦いになると思うんですけどね。これいい勝負ですね、多分ね。さあ、あの竜巻がね、ちゃんと待って裏回ってからジャックで落とせればそうなんですね。いいんですが、なかなかその見定めが難しいところで。さあ、大キックはスカッて竜巻。さあ、波動拳、波動拳。さあ、波動の打ち方ね、結構上手くなってるんで、エクスパーさん。さあ、ここは真空打たずに、おっと、真昇竜で割っていく。カーニバル、ちゃんと待ってましたね。できる。さあ、1本目はエクスパリュー。エクスパーさんも最近強くなってますね、かなり。波動の打ち方ね、かなりいいですよ。そうですよね、玉よけもだいぶ上達してますね。おっ、さあ、しかし画面端なんでめくりはないぞ。さあ、投げる、投げる、スラを直接投げた。さあ、これはガード。さあ、難しい距離。さあ、竜としてはやりづらい距離ですね、今。中ボス近づくか。これぐらいの距離は竜は やりやすいですね。波動の方が速いですからね。さあ、早めのジャンプ大キック刺さって、さあ大キック減った。モリッド波動の手を切った素晴らしい。さあ、トッキーさんの DJ が一歩繰り返して、さあ、ここから、さあ、画面端に追い詰めたのはトッキー DJ。さあ、あの裏回り竜巻、ナイスガード。おっさん、めくりワンチャン。さあ、入って、これは最後まで繋がらない。しかし、めくったら鬼ですね。さあ、最後はおっと、ソバット、ソバットは中ソバですね。さあ、トッキーさんの DJ、 さあ、エクスパーさんを撃破。おー、だいぶやりますね、エクスパー流。さあ、ここでなんとこのチュンリーは友座チュンリー、友座チュンリー。さあ、ニコニコしている。さあ、普段はなんだよこのクソキャラと言ってる割には、使ってみると意外と楽しいのか。癖になるまあね、パレスチナさん仕込みですからね。 DJ 戦はあまりやってない模様。さあ、気候拳、気候拳、あれ強いですね。おっと、ここは仕込み戦列。さあ、スライディング出してしまいましたね、今。さあ、DJ はなんとかして画面端行っちゃうとね、でもね、
スが薄れるんですが、前に出てきてくれればワンチャンね、ダウン取れれば。さあ、気候モードきついです、はっきり言って。さあ、なんとか、あ、投げる。さあ、気候拳、気候拳ですね。あれ、強いですよね、気候拳対空ね、うん、でかいから踏んじゃうらしいですよね、結構。さあ、レバー後ろ入れっぱですね、トモコ君は。さあ、戦列があるんで、さあ、うかつに飛ぶとやられちゃうぞ。あー、時間が、時間が、ここはトモザベガが、あ、トモザベガじゃねえ、トモザベガチュンリーが勝利、トモザベガチュンリー、トモザベガチュンリーさあ、後ろにガン下がりでしたけど。さあ、チュンリーはあの行動強いですね。さあ、これ山本さんが、さあ、同キャラ、さあ、鮮やかな黄色。さあ、チュンリーを使ってる歴としては山本さんの方が長いのかな。開幕は友田チュンリーがリード、チュンリーチュンリーですね。お、天章で、だが天章減らないですね、ほんと。3発当たるとめちゃめちゃ減るんですが、単発だと割と根元引っ掛けてもあんまり減らないんですよね。チュンリー同キャラに対してはね、めくりとか全然機能しないんでね。あー、さあ、どっちが戦列当てるかゲームみたいな感じですね。さあ、背中切り、背中切り、あ、チームか、あ、知らない、あかめ中キック飛び。さあ、甘えん坊の友達チュンリーが飛び込んで勝利、ね、さあ、ここはテンション、どうしてもあんまり痛くない上に食らうと結構やばいっていう。ああ、ここは中大、あれは逆ガードだったのかな今。さあ、微妙なコンボ、さあ、百列にお釣りで気候拳を置いていた。最後は強気に飛んでみて勝ったのは友田チュンリー。さあ、友田チュンリー勝利。さあ、友田チュンリー2連勝で次は、さあ、中島さん、はい、さあ、毎度おなじみ中島、さあ、ホンダですね、中島ホンダ、ホンダ先週優勝してますね、どこへ。さあ、これホンダ難しいですよ歩いて前に詰めるさあ、あっという間に画面端、さあ、なんか逃げ出したぞ。さあ、気候拳、気候拳、これがきつい。ただ避けるだけでも難しい。そうですね、横幅だけ見るとホンダの上下と同じがありますからね。ほんとね、ホンダジャンプの飛び出しが遅くてね。あーっと、痛いよー、痛い、これは痛い。風前の灯火、もうのノーノージャンプシューキック。さあ、ホンダどう攻略するのかな、チュンリー。さあ、前ジャンプ大パン、超減ったすごい減り、前ジャンプ大パン張り手で半分持ってきましたよ。そうね、野村さんもちゃんと暗い中足を置いてあったのは素晴らしいんですが、さあ、ここは相打ち取っていく、バックジャンプ中盤、折り際刺さりましたね。そうですね、さあ、ロスコイ、さあ、なんとか気候モードはやり過ごして距離を詰めたい。いいよ、さあ、これいいよ、いいんじゃない、体力を奪われずに端まで持っていった。さあ、ぴょんぴょん飛んで、ライヤーが置いてある、いい立ち台系、どうしてもね、飛びを通さなきゃいけないキャラはあれ食らうんですよね。さあ、100回、今受け身なかったみたいですね。天章、うん、天章を出すのを狙ってたのかな。さあ、川島さんですね。あ、俺、さあ、続いて川島さんですね。ね、さあ、おっと、これはフランス帰りのインド人きた、日本式インド人ですから ね日本代表インド人、フランスでもインド人だ、ちょっと動画は私まだ見てなくて、はい、あ、そういえ
そういえばなんか今日あたり確かまた5人ほど日本人がカナダへ旅立ってましたね。あ、そうですね、5人の勇士と、はいはい、火と燃えようみたいな、かっこいいですね。普通5人いたら1人ぐらい女性なんですけどね、 X プレイヤーは全部ピンクがいないですね。そうですね、ピンクいないですね、うん、多分赤を黄色緑黒ぐらいの感じですね。そうですね、残念ですよね、まあ、白い人いないんで。そうですよね。さあ川島1本取ってますが、さあ捕まってインフェルの最後はブラス ブラストさあ、川島ダルシム勝利で、続いて歌舞伎くんさんは、2周目ですね。ボクサー、ボクサーって言ったら、バイソンですね。カワシムさんから2周目でしたか。そうですね、さっきのカワシムさんが2回目。なるほど、さっきが今やってますね。そうですね、はい、で、歌舞伎くんのバイソンも2周目です、はい。おっと、確定クレイジー削り。さあここでどれだけ伸ばせるかですね、お互い。この組み合わせもよくわかんないですよね。さすがにファイヤーモードは結構めんどくさいんですけど、はい、ファイヤーモードの最中にどれだけゲージが貯められるか。ゲージが溜まっちゃうと突然ファイヤー打てなくなっちゃうので。そうですよね、バイソンが逆に言うとダルシム側はゲージが溜まる前にこういう風に殺し切りたい、ね、今のはもう罪でしたね、はい、いやあと開幕ですね、やっぱ大事なのは。こうなるとまずファイヤー打って、さあカワシム結構突っ込んでるタイプなんですけど、ファイヤーとこのシャガパンだけでずっと処理れる。そうですね、距離を一気に離していきますね。さあ乱戦、おっともらってしまった、いいの、あーっとクレイジーできる。最後クレイジー勝ったのは歌舞伎くん、歌舞伎くんバイソン勝利。続いて、おっ続いてセロテープさんですねのザンギ。さああえなくカオシム戻ってまいりました。ザンギバイソン、さあこれはスロットテープさんがやりがいのあるカードですね。さあアッパー、さあ大足、さあスクリュー、死んだか、スクリューでまだ残っている。おお、ここはスクリュー我慢できた。素晴らしいバーニッシュで削りに行くのかと思いきやちゃんとゲージを見ていた。さあ小足大足はヘッドで割る。やはり1ラウンド目はかっこいい動きをする。さあバイソンのモードだ、上は通らない。中盤うまかったですね、あれ初中盤早いですからね。ナイス対空です。さあコパンブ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 ン、ダヤーと大足に、しかし気は抜けない。これはバンジーキュース。さあクレイジー、あっと刺さっている、ダブルアリが刺さった。甘えたぞこれは。しかし残る、あしかし削りに行ってしまったなぜ我慢できなかったんだ。さあ甘えん坊、さあ中盤で止めたぞ今。1ラウンド目あんなに我慢したのに。さあパー、さあわわわわわわ、さあワンチャン台足が当たると一気に形勢逆転。さあ有志、お
俺悪くないですね。さあ追い込まれた。おっ、思い切って今前へ行きましたね。さあ浮かつには出せないぞ。あー、ここはクレージ食らっている。出しを見て反応しましたね。さあ歌舞伎くん、バイソン勝利。チャボーさんですね。さあチャボーさんの相当、でもセロテープさん2ラウンド目の途中ぐらいまで我慢してましたね。あ、でもそこはねセロテープさんなんで。いやいや、2ラウンド目もかなりいい試合しましたよね。さあチャボーズサガット、さあダイダイ、さあゴーチゴーチゴーチ、さあダイヤシさあ、ここは強気で打っているが、やはり速い。ちょっとパッと立っちゃうとこうなっちゃうんですよね。あれ、何かで止まるのかな。立ち中キックとか止まるのかな。さあここは美味しい。さあ台が出なかったが、ここは相打ちでもいい。何か一発当てたい。なんとそこ心理的に逆をついて前にある掴みから下のオーバーですね。さあ歌舞伎バイソンが3勝。なんか山本さんがあたふたしている。さあ次はウネガイルです。俺のカバンが合う。さあ開幕5話礼儀は。さあザンガイル、結構いい勝負になりますよ。さあ中足、さっきこの2人結構やってましたね。もちろん結構いい感じで勝ったり負けたりしますよ。いい勝負だと思います。さあここはなかなかソニックを思い切って打っていく。バックスバットに、なんかすごいところにクレイジー入ってましたね。地上でちゃんと食らってますね。さあまたしても開幕を。さあここは様、さあ飛んで投げる。さああの短波をね、サマーで切れれば。さあオア、さあこれは苦しいぞ。さあここはガード、ガード。さあサマーが待っていた。投げる、おっと投げ返す。しかしまだ逆にもう一回投げた。投げから投げ、さあウネガイル取り返して、さあ大パンは届かず。さあデキールパンチで追い返して、さあ中足はスカルマ入れ待っている。うまいですね、あの前のね。さあちょっと遅かった、寝そべてない、逃げる。さあここは狙っている、入っている、クレンジ入っている。あ、しかしダム様、これはあるぞあるぞ。あー、投げる、またしても投げに行く。なんと止めたのはウネガイル。ウネガイル、さあこれモッツさん、ブランカ、ブランカですね。水色のワイルタイブランカ、ボーツブランカ登場。これさっきもこの組み合わせでしたよね。あ、そうでした。あ、さっきはどっち勝ったんですか。さっきはウネガエルが勝ちましたね。じゃあここはモツさんとしてはリベンジ。さあガエル側の方が心理的に苦しい感じですが、さあブランカ側もやりに行くだけなんで。さあここはローリング溜まっている。さあ後ろからチューパン、ちょっとごちゃっ出していく。やはりガエルの方がちょっと振りまであるぞこれ。さあ神いったがちょっと遠かったかな。あれ神じゃなくてもあの大パンチ強いですよね。そうですね、漏れてもね。さあここはサマー当たってしまって、
さあリバランガ、ここが飛んでいく。さあスタブうまく使ってますよ。さあ上からスタブ、あスタブ、あのタイミングのねずれ方が絶妙なんですよねスタブってね、うん、そうですね動けちゃうんですよね、はい、相手が。そうなんですよ、だから食らっちゃうんですよね。さあ上からさあスタブ、さあスタブ、さあ切りがあるのか、うねがいるが硬くなっている。さあそこ心理的について噛みつき、しかし中足、最後は大足使ったところに中足差し返した。さあ、勝利はうねがいる。デンさん、さあデンさんですね、南浦和勢の元創価勢。さあ我らがデンさん、俺たちのデンさんですね俺たちのなんですか、俺たちの違う人をよく聞きますけどね。さあデンバイソン強いぞ、このバイソンは。さあウネガイルどういなしていくのか。さあ中足、さあオーアに中足、さあこれはなぜ食らっている、足を出してしまった。アクアサーマクリージを食らっていたが最後はきっちりサーマ、かなり今のラウンドはやりにいってましたけど、さあ2本目はどうなのかな。さあお互い距離を離して、さあ前ジャンプ大キック、さああれちゃんと見てからやってるんですかね。さあ掴み、裏から掴み、ロチロチクソムーブ、さあまだ溜まっていないぞ。さあこうやってでかいカンパ、ちょっと聞こえなかったですけど、でかいのが行きましたね。多分5、6ぐらいですか。さあ中パン開幕、さあ台足にはさせなかった。さあできるパンチでうまく避けて、おっとうねがえる、うまいぞ、いなし方がいいですね。中足の置き方が絶妙ですね。さあタンパガードしてしまう。さあここは出さずに、あっと前歩き、ごちごちいったが、つかみと、まあ、スパコンがあるんでね、はい、歩きスパコンのタークですけど、うねがえる勝利で続いてハクさん。おこれはハクさんはもう一回ザンギなのかさすがにこの組み合わせは、キャミだった。さあ女の子ですね。さあハクキャミ、開幕大パン、わからないですねこれで。みんなねキャミステージでやってたからあれですよね。さあ前ジャンプ大キック、みんな大好きなキャミステージ、読みが鋭い。さあここは差し返された、おっとフーリガンをちゃんと対処している。フォーマットで、さあ表、キャノンスパイクだったんですかね。スパイラルアローになっちゃってましたね。大スパイラルアローになってましたね。さあフリガンうまいぞ。さあめくりは裏から投げる。さあフリガンです。あここはめくりが入る。さあスカッテ、さあ勝利出ない。さあ歩いてガード、歩いてガード、踏んでしまう。ガードしゃがんでいる。うわーガードしてキャノンスパイクのつもりだったんでしょうが、連眼になってましたね。さあ、お願い勝利で続いてエクスパーさん。さあエクスパリュー、さあお願いは4連勝中かな。さあ、ウネが飛んでいく。
まあそうっすね、僕中日使いですか。やめちゃったもん。いやいや、やめてるわけじゃないですけど中日使いですか。あ、なんか不思議なこと言われたなと思って。いや、なんか最近見ないな。さあ、ドンピシャ飛び、あんだ見ていた。あれね、ちょっと早いとあの大パンスカっちゃうんですよね、ジャンプ。そうですよね、はい、まあ、うまかった。着地しちゃうんですよね、何事もなく。スカってね、悪いと逆になんか食らう。そうっすね。さあ、ウネガエルの動きがだいぶいいですね、今日は。さあ、めくっていく。さあ、今のニーマズから逃げる、よかったっすね、あの子供。さあ、表、はい。さあ、もう一回表。さあ、ここは今、コーキックだったらね、大キック。飛びが通る。さあ、ウネガイルが5連勝。ウネガイル勝利。さあ、次はトッキーさん。トッキーさん。あの J やってますね。さあ、ウネガイル1が4連勝で、ウネガイル2もただいま4連勝中。5連勝ですね。あ、5連勝。うん、ウネガエルマーク2ですね。ウネガエルマーク2、マーク2はハノクトップの5連勝。さあ、これトッキーさんの DJ 再び登場。かなりでもね、昔やられてたって言ってたんですけど、動きしっかりしてますよね。さあ、ライブ戦は結構 DJ が難しいんですが、どうでしょうか。お互い難しいですよね、この組み合わせ。多分そうですね、ガイル側も結構やっちゃいけない行動とかありますし。さあ、ここサマー出していく。強サマー。さあ、 DJ がプレッシャーかけていく。あと逆に前に飛んでいく。さあ、時間がないぞ。さあ、トービー飛んでいく。ガイル側のね、ソニックのプレッシャーがあると、もう DJ がガンガン打つしかなくなっちゃうんで、すると飛びが通っちゃうところが結構あるんですね。DJ 側はかなり球打ちを頑張って、逆にガイルを飛ばせるようにしないと、なかなか貸しパターン作れないですね。あー、ここですよね。飛ぶか。ソニックを打っていない。さあ、今距離的にサマーがギリギリ届かないかもしれなかったので、今ソニックに急遽変えたんでしょうが。さあ、飛びが通った。飛び。飛び。さあ、ウネガエルが6連勝。さあ、山本さんですね。さあ、2キャラ目は、さあ、またしても黄色いチュンリー。チュンリーがいる。さあ、これもいい勝負になりそうですが。さあ、飛んでいく。さあ、打ち合っていても何も始まらない。さあ、投げる。さあ、ここはセイネス安いが、今の壁端テンションで拾えましたね。あ、今の拾えたんですか。あれですね。いや、ちょっともったいないですね。さあ、ウネのソニックのプレッシャーが瞬間を飛ばせる。早いですね。あ、今の中キックうまかったですね。あっと、戦列。戦列でしたが、ちょっと早かったですね。もうちょい遅らせればよかったんですけど。投げ背中蹴りを投げた。さあ、裏剣に中足。やっぱ後剣。さあ、投げ返して。さあ、戦列など。なかなかガイルに戦列って入りづらい
らしい。そうですね、なんかやっぱりソニックの硬直短いのもあって、球抜けて全弾当てるというのもなかなか難しそうですね。当たってもカス当たりみたいな感じで、さあウネガエルのソニックのプレッシャーが、さあフェンデスとマットを、ああ2回目もうちょっと歩いてタクを迫ればね。最後はバックジャンプ大パンチ。さあウネガエルが7勝目。友澤くん、誰、ああ違う、ああごめんなさい、先に中島くん、中島くんですね。さあ2キャラ目はもしかしてザンギか、ザンギか。さあガイル同キャラ、中島ガイル、お互いにちょっと気まずい同キャラ戦ウネガイル。さあどっちがガイルとして上なのか。さあ赤いガイルが中島ガイル。裏剣、裏剣ガード。さあバックソワット、うまいな。さあコアソニック踏んで、さあめくり食らう、あー安いが中パン最後おまけでプシって当てましたね、無理やりさあ1本目はウネガエル。ソニック打ち合い、さあ飛んでいくアッパーで返して、さあちょこっと中島ガイルがリード。さあここは飛び、さあ中足差し返して、さあ体力的にはウネガイルがちょっときついな。前ジャンプ大パンで相打ち。さあここはバックソバット、すごいですね、息の詰まる戦いですね。さあ1-1、さあ中島ガイル取り返しました。言葉が出ないですね何かうまいこと言いたいんですけどね、何も言えない戦いですね。さあサーマー前歩いてガード。さあスタブは使って、裏剣使ったとこ差し返したかったな今。さあ大足ぐるぐるアッパーで振り払って、さあ大足、さあ画面端に追い詰めてるのは中島ガイルが押している。体力的にはウネガイルが少しリードしている。さあソニック食らってしまって、これでほぼ五分。さあ大、あースタブ2回はでかいな。サマーだが抜けれず、さあ中島ガイルを倒す、ウネガイル勝利。あれ今日すごくないですかウネガエル。さあ上り上司のウネガエルにここでさあ見たことありませんあれさあなんと今日は2キャラ目友座龍ですね。龍ガエルですね、友座龍です。さあこれは美味しい、高いぞ。さあジャックファイヤーだったが踏まなかったですね今。中足タイプうまいっすね、あれ。まあ、台足波動を打てなかった。シンクは飛んでいる。シンクを見ていた。さあ、友澤龍はこのまま黙っているわけにはいかない。さあ、やりにくい。投げる。さあ、裏っ剣は逃したか。あっとピュッとしまる、もったいないね。あ、これはラッキー、コンボミスですね。あーサーマーで待ってる、厳しいか。あっと TBS が怒ったが、ここはちょっと高すぎて、やっぱそう、あれですよね、
龍拳の TBS は高めじゃないと入んないからまあまあまあ、まあ、っていう話ですよね。その後暗い投げがっていう。さあ友田さんが最後のプレイヤーだったため、あ、これで終わりですね。そうですね、これで決勝が決まりました。エクスパー龍対ウネガエル、なんか本日はエクスパー龍対ウネガエルという、龍ガエル三先ですね。この決勝戦は初じゃないですかね。この決勝戦面白いですね、組み合わせ今までありそうでなかった龍ガエル。さあどちらが強いのか。さあ四季の細道で獣道みたいな形ですねジャンプ大キックセンター、あっと安い、これはもったいないぞ。さあ飛びが大胆に攻めていくが、腕の飛びがすごいですね、冴えてますね今日は。そうですね、サッパスカッタがちゃんとフォローしている。さあ裏剣は TBS、 しかし暗い投げ。さあ最後はちょっと高かったですね。さあ1ラウンド目はエクスパーさん、はい、あーごめんなさい、エクスパーさんじゃない、腕さん、腕がいる、失礼いたしましたさあサマーが今負けたのか、なんか変な当たり方しましたね。そうですね、あっと2バズーカ漏れて、ここは昇龍が欲しいところ、なぜかというとダウンするからです。そうですね、あピヨったぞ、入ってる、ピヨったところに真空が間に合った。さあエクスパリューが取り返して、松崎ガードして投げる、減らないですね、投げはでも打撃がいいですやっぱり。おーナイス飛び、さあここはしっかり決めて、あーっとちょっと近かった、出た殿下の宝刀。しかし裏には回れずに前に押し戻されてダブルサマー食らっちゃいました。寝返る殿下の宝刀ダブルサマーですね、大好きですからね。もうだあのダブルサマー使うのやめますって言ってましたけどこの前最近でもね、だいぶあの我慢して出さないようになりました。そうですね、投げる、さあバックスバットね、相打ち、さあ中足ファイヤー、さあファイヤーもらって、さあこれでちょっとエクスパー龍がいい流れかな、あー裏剣、さあ空対空なんかやろうとしてました。表からエクスパーさん、リバーサーはちゃんと昇龍出るんで今入れてたっぽいっすね。読まれている、あっぴより1、あーた竜巻甘えた、昇龍拳たまには昇龍あるんですよね、シックあるがうまく使わないと激安で終わってしまう、あソニックを食らってしまう、逆にソニックを食らうという、2本目もウネさん、さあウネがリーチ、はいはい、じゃあ3本目、さあ一発で積もれるのか、さあ開幕はこのままストレートあるのか、さあ開幕何もせずお互い、さあ飛びまくる、つながってピヨってる、死亡、さあリーチ81カウントで腕がいるが1個目、さあちょっとガイル戦がいまいちな感じですね、対空しっかり出したい、もったいないぞ、アッパーで安いんだな、エクスパーさんの戦い方って、ああこれはああ飛んでいる真空、さあなんと勝利したのはウネガエル、優勝はウネガエル、さあ一言おめでとうございます、おめでとうございます、ありがとうございます、あすごいマイクが多いあどうもありがとうございます、一つ人生で初めての大会の優勝です、今日初優勝です、
ございます。 2年目にしてやっと。ありがとうございます。大会これで例の大会これで出れないようになっちゃうんだよ。やばい、エクサー出れないこれでもエクサー出れなくなっちゃう。優勝者はダメな感じで、優勝者ダメですよね。あれって式の細道も含まれないです。いや、どうやら含まれないみたいな。あ、含まれないです。あ、よかったです。除外です。あ、はい、よかったです、はいはい、じゃあ、まあというわけで、まあ、ありがとうございました。ありがとうございます。あの、なんかあれですよね、小物道はいに向けて練習とかしてたりするんですか。ぼちぼち。あああ、小物道ね、ハーデストボーイくんの S ホンダ、 S ホンダと僕のガエル、ね、S ガエルでしたっけ。 S ガエルじゃないですX ガエルですね。 S ガエルじゃない、ウネ X ガエルですね。あの11月の4日 の最初 の7時頃から来週です。ボス、頑張ります。頑張ってください。はい。はい。以上、お願いでした。ありがとうございました。はい。なんか喋りたい方いればどうぞ。いないっすね。僕もいるわけ。リベンジ。場外戦ね。場外戦ね。さあ、というわけで、本日10月26日、式の細道、優勝はうねがえるということで、これで特に言うことなければ終わろうと思います。そうですね、小物道および、何でしたっけ、 3on3、 あとあれか、カナダカップとかね、いろいろありますがよく把握しておりません。年内はなんかその前田マッツンさんのツイートによると、はい、なんか年末5日連続スト2大会みたいな、フォックスですよね、はいはい、フォックスに備えてなんか、はい、結構過密スケジュールというか、なるほどなるほど、なんかもうなんかもう少しないのか、年末やることは、大掃除とかなんかね、いや、いいんじゃないですか、スト2クリスマスとかも割と近い週末だったりするんですけど、やりたい人いっぱいいるからいいんじゃないですか。やりたい人がいっぱいいるから、そうだから、なんかここの金曜の普通の対戦会を金曜にやって、はい、なんか同日ゲームかみたいな感じになった。あ、そういうのもね、なんか取り込まれるみたいな形でやる、いいですよね、はい、卒三昧。あとスローデブさん今日ツイッターで言ってたんですけど、今日あれですよね、はい、日本版のアニコレ昨日発売ですね。昨日発売日、なるほど、皆さん待望の、はい、なんか昨日の夜中は割とあちこち人が多いと喜んでたみたいですけど、そうですよね。ちょっとしたらあれじゃないですか、はい、懐かしくて買った人がゲーセンにフラッと来てみたりとかあるかもしれないですよね。かもしれないですね。あのウルツの時も確実に増えてたんで、はいはいはい、プレイヤー層増えましたね。うん、ね、年末の大会なんかもアニコレ勢チームとかあっても良さそうな感じですけど、はい、あれですよね、アニコレに収録されているスーパー 2X は基本的には、はい、アーケード版を移植って形ですよね。そうですね、おそらく全タイトルエミュレーターで動いてるんじゃないかと言われてるので。なるほど、はい、あ、基本的にそのやばいものだけ直してあって他はまんまみたいな。なるほど、だからバグっぽいものも割と使えたりする感じですね。あー、ガイルのあれとかですよね。あれとかです。で、リセットがかかる技だけ直ってるっていう、なんかチェックしたところによると。なるほど、ホンダのあれとか、ダルシムのあれとか、あれも多分できるのかな。あ、でもああいう止まる系はもしかしたら治ってるかもしれないですね。ヨガリセットとかはなくなってました、ね、あれはまずいっすもんね、あるとね。そうですね、なんかハードウェアにダメージがありそうなので。そうそう、やっぱり通常以外の方法で停止するしかないんで、はい、そうですね、うん、本体側にもやっぱダメージを残す可能性があるんで避けたいですよね。多分スト3サードの誠を剣でニュートラル投げするとっていうやつも多分、あ、そうなんすか。そういうのあるんですよ、へぇ、基盤が死ぬっていう。昔のゲームはアップデートがないですからね。そうですね、基本的にないんで、もう出したらそのまんまのバージョン、基盤のバージョン違いはあるんですよね。そうですね、その出ちゃった基盤に修正かけるってことはなくて、新しく作った時に直ったバージョンが出たりするっていう。そうですね、全く別物が出ちゃうわけですよね。先ほど画面ではエクスパーさんがリベンジで一度ウネガエルを勝ってましたけど、これがわしの実力じゃと。ちょっとね、画面の試合でね、リベンジマッチが繰り広げられてますが、ウネさん集中力はもう切れてるような身を付けるんですけどね。なんか大会中かなりの集中力でしたね。そうですね、ちょっとさっきまでと動きが違いますからね、ウネガエルさん。
あれだけソニックが速いとでも竜側もちょっとそうですね、判断を誤ると死にますからね。まあそうですね、アニコレ、うん、はい、自分ちょっとね、ハード的なものを何も持ってないんで、はい、購入予定は今のところないんですが、盛り上がるといいかなと思ってます。そうですね、まあ、X ではなんかちょっと対戦、どっちかというとトレモ重要みたいな感じで、うんうん、X が今こうね、ゲームセンターでまだ稼働してるっていう理由の一つにあれですよね、いい家庭用移植が出なかったっていうのもあります、理由の一つとしてあるんじゃないかな、なんですかね、と思ってるんですけど、僕はでもあれですよ、昔から思ってたんですけど、はい、もしゲーセンの基盤を自分で購入するんだったら、はい、X だろうなってずっと思ってましたね。あ、うん、っていうぐらい家庭用に恵まれてないタイトルなんだろうなと思って。そうですね、まあでもドリキャス版とかは悪くなかった気がするんですけどね。ただドリキャスあれなんですよね、通販だったはずなんですよね。そうですね、あれは店頭売りはしてない、ね、そうなんですよね、だから購入者数がかなり低いはずなんで、はい、まあ、一時期ネット対戦とかもできて相当流行ったっぽい気はするんですか。ネット対戦は一応、まあ、できるっていうだけですけど、当時回線が回線だったので、あ、 ADSL とかなんかまだなかったか、ない時代ですね。ISDN の直前、何でしたっけ、ISDN ぐらいの頃ですね。ですね。それでもなんか対戦っぽいことができたので興奮はしたんですけど、はいはいはい、まあ正直、そうですね、そんなもんですよね、はい、っていうところであれですね、残念な結果でした。ただ単体の出来としては未だにね、一番いいって言われてましたからね。そうですね、家庭用移植の中では X0 の中だと対戦の評判がいいのは360の、HD リミックスですね、はい、あれが本当に不思議なぐらい、10年前とは思えないぐらい快適に。そうですね、いまだにあれを超えるのはないっていう話のまま、そうですね、なんでだろうってよく言われるんですけど、フルツーもあれですもんね、飛びますね結構、うん、対戦ラグがあるっていう。さあ、さんがすっきりしてちょっとしたリベンジを果たして、すっきりして帰られます、はい、さあ、まあ、まあ、そんな形で、そうですね、なんかだらだら話しましたが、はい、まあ、我々は相も変わらず、そうですね、多分 X を続けていくのだろうと、はい、僕もスーゼフさんみたいにね、はい、1ラウンドだけいい動きをするぐらい言われてみたいもんですけど、あ、まだまだ先は長いみたいですね。まあでもあれですよね、名人に名手なしみたいな言葉もあるんで、はい、普通のことをしてなんか2ラウンド取っちゃうとなんか、あ、普通に勝ったみたいな感じだけど実はそれが一番良くて、そうそう、例えば大逆転とかって結局負けてるからできることで、はい、あ、まあまあそうそう、そうなんですよ、なんか冷たい立ち回りとかなんか普通に勝ったみたいのが一番実は強いんじゃないか最初から最後まで普通に勝っちゃ う, うなんか普通に勝っちゃったみたいなですのが実は一番強いっていう、あ、そういう話もありますよ、ね、逆転とかはそのかっこいいけどね、そうですね、ちょっと荒らし要素ありますからね。もうね、なんかね、その実況してる人間がね、あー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 普通に勝ちましたねみたいな、そうですね、欲望なくなっちゃって面白くないですもんね。でもそうじゃないんですけど、そうそう、でも多分本当に強い人ってそうなっちゃうんだろうな。あー、なるほど、相手が何もできないままみたいな感じですよね。完封みたいな感じで、あー、これはバイソンペース、あー、バイソンペースですね、あー、終わりましたみたいな。そうですね、確かにそう思いますね。だから今日のだから決勝の梅君とか若干そんな感じで、そうですね、危なげないまま勝っちゃったみたいな、そういう意味ではかなり、ね、強くなっちゃってるんじゃないのみたいな。だいぶ強いですよね、昔みたいなね、うん、ここで、あー、やっぱり打っちゃったみたいな、うん、そうですね、ちょっと私もね、じゃあリベンジさせてもらおうかと。お、いってらっしゃいます、はい、じゃあそんな感じで、はい、あとはの試合を、はい、配信はそのまま続きます。お疲れ様です。失礼します。
Yeah.
Tiger, uppercut!